10年ぐらいこのライブペイントの活動を続けてきて、後輩がすごい、あのプレイヤーがすごい増えたなと、全国的に。でその全国で散らばってる絵描きを一回集めて、こういうバトルっていう形式でお互いのスキルを高め合えるような、よりクオリティの高い表現ができるような、まあ、稽古場みたいな、まさに道場的な感じで、今回企画しました。下の世代の子もクオリティやっぱすごい高いから、ぶっちゃけうかうかしていられないっていうのもあるし、いろんな意味での、まあ、俺らも勉強になってるし、そういう意味でのテーマが教育ってことですね。日本のライブペイントシーンについてはまだ出来たてのシーンなんで、やっぱ新しい文化を人に説明するっていうことは、やっぱりその作りたての人間っていうのはやっぱりその伝える努力をしないといけないと思うし、でその知ってくれる人が増えてきたらその文化が育っていくと思うけど、そういうことの努力はやっぱりもっとやっていくべきやと思うし、それをまあ実行しているって感じですね。今日は、自分が持っている技術をここに全部出せたらいいなって思ってます。よろしくお願いします。真剣勝負なんで、あの道場ですけど殺す気で書こうと思いますんで、よろしくお願いします。とりあえず4時間うまくフルに使っていい絵を描きたいと思います。アーティストマンシップにのっとり、正々堂々とやりきることを誓います。絵で感じさせたいと思います。絶対感じます。お願いします。はい、ようこそ、ライブペイント道場に。今回は東京、大阪、京都、金沢、福岡より、集結した若手ペインター25名によるライブペイントバトルがこれから始まります。おーい、おーい、ライブペイント道場主催の山岡範囲です。よろしくお願いします。やばい、あのペイントを期待します。よろしくお願いします。先生私たちは日頃の修行や鍛錬の成果を全力で出し切ることを誓います。先生、先生、大阪健太何も書かれてない状態で25枚ブランクなあのフレームが並んでいる時点ですごいことになりそうだなっていう予感がしました。だから完成したのを見るのが楽しみです。絵はもう瞬時に入ってくる情報だから、もう瞬間でやっぱりいいと思うかどうかっていう、いい悪いじゃなくて好き嫌いだと思うんですよね。まあ好みで、俺はどういうものを好むかっていうと、やっぱり個性的なもの、人と違うことをしている、それがちょっと意表を使われるとか、ちょっとその驚きがあるっていうのはすごい大事だと思います。
自分がどういう絵を描いてるかっていうのを伝えるのはやっぱりその人がやっぱり工夫していい題名をつけてその作品に命を吹き込んでほしいって思いますね。教育って何ですかっていうところだと思うんですけど、上から教えるとかっていうよりかは俺らが学んできたことっていうのはその現場で自然にこう遊びながらなんかいろんなものをこう学んでこれたんですよね。もうなんか、まあ、参加してその、まあ例えば道場前にすげえ練習するだとか勝つだとか負けるだとか新しい交流が生まれるとか全部ひっくるめて何かその吸収できる経験になると思うので、まあ、そういう捉え方をしてますね。昔なんかツイートしてみたんですけどなんかその、まあ、ツイッターとか、まあ、インスタとかで回ってくる、まあ、実装の作品でまあおすげえとか言ってさ、何あの1万 RT とかさ、なんかそういうレベルいってるものってさ、まあ、ほぼツイッターやってなさそうなアーティストが作ってるものばっかだよ。あへ1日1時間ツイッターやってますよみたいな人が作るものってあの大体そうなんだけど、ちょっとしたアイデアで、あその手があったんだっていうところ止まりで、まあその一生覚えてるぐらいの感動じゃないじゃん。でそれがまあ100ぐらいさ出せる人っていうのはさ、そういう芸風であの人面白いんだなってなかなかいなくて、やっぱりその蓄積っていうのってものすごい大事なことで、その間のずっと孤独で一人であの考え尽くすっていうことはとっても重要なんだよね。だ例えば本当に大げさな話、江戸時代にツイッターあったらそこまで発明品生まれたかっていう感じでしたね。みんな相手は小出しにしちゃって、はい、シェアシェア RT で結局偉人が出てこなかったかもしれない。それで満足しちゃうから。なるほどなるほど。やっぱりその蓄積っていうのってなんか怒りの蓄積もあるし、いろんなものを溜め込んでなんかこう誰にも話聞いてもらわずに、曲でもそうなんだけど、わかります。悶々とでかい塊になるまで作り上げちゃう。もう偏っててもキチガイでもいいんだ。それはそれを出すために作ってるんだから、そこをねあんまり大勢がね、フォローしてね、大丈夫だよ、気持ちが上がるよ。大城さんに言うの、絶対よ。あと5分でペイント終了になりますんで、ラスト、ペイントの皆さん頑張ってください。周りに影響を受けず、こう崩されず、あのイメージされてた作品を、まあ、コツコツ、なんていうと微妙な繊細なタッチのものを、まあ、最後仕上げまであの丁寧にされていた作業が、あの非常にあの応援していきたいっていうふうに思いましたので、今回の賞を認定させていただきました。よくわかってます。ありがとうございます。ありがとうございます。次行きます。19番、ホーリー。
賞ということで、まあ、1位のターナー賞以外に、もう一人ということで選ばれました。おめでとうございます。1人5票しかないんで、これはもう皆さんの、選んだ、優勝作品ということでおめでとうございます。じゃあ審査委員長から、優勝陽平高橋殿、あなたは荒浜家が主催するライブペイント道場2012においてオーディエンスと審査員の得票により優勝者と認められました。おめでとうございます。それ今日ね、頑張った25名のアーティストの全員、皆さん自分にも拍手を、大きな拍手を。これだけ多くのペインターが、しかも日本中から集まってきた人たちが一箇所でこう一つの空気を生み出すっていうのにすごい興奮していて、ここにいる多くのペインターの皆様と大きいムーブメントを起こったらなぁとそう思っております。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。まあみんな上手いんだけどさ、もうドッペのフォロワー多すぎるよね。もっと時代遡るとヘビーウェイトっていうのがさ、モントリオールにいて、でそれのフォロワーになっちゃったりとかで、だから俺からするとここ15年以内に見たことあるタッチのもうオンパレードなんだよね、はい、でそれのどれか一つをまあ一生懸命レベルアップしてやってんだけど、なんとなくさ、それってさ、なんかキャノンのカメラみたいな感じなんだよ、ライカじゃなくって、はい、でそこのところはもうちょっとなんか頑張っていいのかな。だから今日はありがとうございました。日本のライブペイントシーンについてはまあぶっちゃけもうちょっと社会的に、まあ、ライブペイント協会であったりとかそういう、すごい今盛り上がってきているので、大きなムーブメントを作るためにこっちも社会人として、やっていくべきこともそうやし、今回ターナーさんであったり、やっぱりその画材屋さんっていうあのとことの協力の試合であったりとか、すごい、いいタイミングでもあるし、大きなライブペイントっていう器で大きなムーブメントを起こせる可能性を、まあ、今回を経てすごい実感できたんで、まあ、ほんま始まったっていう、実感はあります。